皆様こんにちは。日興アセットマネジメントの加藤です。10月の日米株式市場の動向と注目のトピック、当面の主なイベントについてお伝えします。はじめに10月の日米株式市場を振り返ります。月初、米国の金融引き締め長期化観測から米長期金利が約16年ぶりの水準に上昇し、高金利が景気を悪化させるとの見方から日米株式市場は下落しました。中旬にかけては米金融当局者が相次いで追加利上げに慎重な見方を示したことを受け、米長期金利の上昇が一服したことなどからハイテク株などを中心に日米株式市場は上昇に転じました。月末にかけての日米株式市場は日米主要企業の決算内容の結果を受けて上げ下げを繰り返す中、中東情勢の緊迫化が投資家心理を冷やしました。加えてFRB 米連邦準備制度理事会議長が講演で、米国経済の状況次第でさらなる金融引き締めが正当化される可能性が示され、米長期金利が上昇したこと、日本でも日銀の長短金利操作の最終正論が報じられ、国内長期金利が上昇したことなどから下落基調が続き、月末を終えました。ここで主要株価指数の予想一株当たり益 EPS の推移を確認しておきます。米 S&P500 の予想 EPS は2022年6月の水準を上回り、ハイテク株比率の高い米ナスダック総合の予想 EPS は持ち直しに向かいつつあります。また日本のトピックス東証株価指数の予想 EPS も緩やかながら上昇基調が続いています。なお10月下旬までに発表を終えた米 S&P500 採用銘柄の企業のうち8割弱で利益がアナリスト予想を上回った模様です。日本ではトピックスの時価総額比率が高い半導体関連企業の発表内容が注目されています。次は注目のトピック、最新の世界経済見通しについてです。10月 IMF 国際通貨基金は最新の世界経済見通しを発表し、2023年の成長率予測を 3.0% と今年7月時点の前回見通しを据え置き、2024年を 2.9% に下方修正しました。IMF は世界景気は大きく停滞することなく軟着陸するとしています。主要先進国では米国について堅調な設備投資や拡大する個人消費などを背景に景気の軟着陸が現実味を増しているとして上方修正しました。一方ユーロ圏についてはロシアによるウクライナ侵攻が長期化し、エネルギー価格が高騰するなどインフレ率が高止まりするなどとして下方修正しました。なお日本については需要の積み上がりや好調なインバウンド消費、緩和的な政策などを背景に上方修正しました。主要新興国では中国について不動産市場の低迷と住宅価格の下落が再入元につながっており、消費者心理にも弱さが見られるなどとして下方修正しました。一方インドは力強い消費などを背景に上方修正しました。インフレ率の見通しについては米国での労働市場の逼迫に加え、欧州でエネルギー価格上昇に伴う価格転嫁などによりコアインフレ率が予想よりも上振れていることなどを受けて上方修正しました。ただし2024年までは9割前後の国で当該国のインフレ率が目標を上回ったまま推移するものの、2025年には多くの国でインフレ目標に近くなると予測しました。なおリスク要因として中国の不動産危機の悪化、気候や地政学的な問題に伴う食料・エネルギー価格の急騰などを挙げています。最後は当面の主なイベントについてです。11月15日、日本の2023年7月期実質 GDP 速報値が発表されます。経済活動の正常化で個人消費が緩やかに回復し、設備投資も増加する一方、輸入が増加していることなどからマイナス成長になるとの見方があり、発表内容が注目されます。また11月は中国や米国などで大規模セールが実施され、年末商戦が始まります。特に世界最大の消費国である米国では過去最高の値引き率になるとの予測もあり、個人消費の勢いが注目されます。以上、10月の株式市場の動向、注目のトピック、当面の主なイベントについてお伝えしました。ご視聴いただきありがとうございました。